すいません、御社の株主の方ですが、ちょっとですね、招集、招集通知だったかな、開催通知か、開催通知のですね、はい、株主提案に対する御社のですね、はい、当社の、返答に関してちょっと分からないことがあったので、はい、3点ほど聞きたいんですが、はい、まず4号議案からなんですけど、柏崎刈羽原発のですね、廃炉にしてくれという提案に対して、はい、で会社側としてはどういうふうな、ね、回答をしているかっていうと、まあ、要はこれ、まあ、3号議案から5号議案全部反対で、その中の回答の一つで書いてあるのが、重要なベースロード電源と位置付けられておって、はい、電力の安定供給を確保する上で重要な電源であると、はい、でちょっとね調べてみたんですけど、柏崎刈羽に関してね、ここ12年ほどの稼働状況を主にまとめてみましたけれども、まず2002年から2003年ってトラブル隠しで 動かせませんでしたよね。はい、稼働してなかったですね。そうですね、2007年から2008年も、まあ、これは不可抗力の部分があるとはいえ、中越沖地震で2年ほど動かせない、だからこそ2008年は燃料費がかさんで赤字決算になった、はい、で2011年からもう3年、もうほぼこの3年もほぼ動いてないですよね。はい、でそうすると2002年から2014年の今年まで12年間のうちほぼ7年間動いてない原子力発電所がね、なんで安定的な安定供給を確保する上で重要な電源であるっていうふうになるんです。はい、もちろんですね、稼働状況という部分では、はい、おっしゃる通りかと思いますが、はい、まあ、国の施策としてですね、原子力は重要なベース電源であるということでおっしゃられているということもございますし、弊社といたしましても現行皆様に、株主の皆様を含めですね、はい、全て の供給している皆様にですね、節電をお願いしている中で、まあ、稼働原子力の方をですね、重要なベース電源とできればですね、皆様にご安心して安定供給をするできるさることができるということで、重要なベース電源ということでご考えください。さあ、10年ほどね、安定的な、はい、重要なベースロード電源だか、はい、安定供給を確保する重要な電源であったこと試しがないでしょう。だからそうなりたいっていうふうに、いやだからそうなりたいっていうふうな希望を持ってるけれども、そうであった試しがないって私は言ってるんですよ。はい、でも稼働しているときはですね、もちろん重要なベース電源だから、わかりますよ。稼働してる間はですよね、はい、稼働してないときが多すぎるでしょう。はい、それにつきましてはですね、まあ、確かにおっしゃる通りではございますが、はい、はい、いやだから稼働してない期間が長すぎるものに関してね、重要だの安定的だのって言われても困るんで、でそれいや何を基準にしてこんなこと言ってるのか分かんないんですけど、じゃあおたくらは稼働してる間は重要で安定的なベースロード電源だっていうふうに思ってるわけですか。稼働していなくても、重要な電源となり得るものだというふうに考えておりました。いや、日経新聞で報道がありましたけど、2011年以降4700億円かけてね、安全対策をやって動かせる見込みないんでしょう、これ。現時点では確かに見通しというのは立っておりません。でね、4700億円って多分火力発電所一つ建てられますよね、これ。そうですね、なんとも言えないじゃなくて、はい、自分たちのやってること本当に分かってます。株主様としては、重要なベース電源ではなくて、それは他のものを落としたらいいんじゃないかというご意見ということです。いや、それもそうだけど、いや、だから、お宅の答えの真意を聞きたかったんだけど、ほぼ原発が重要なベースロード電源で安定的な供給電源であるということを信仰の域、信じてる、もう宗教の域で信じてるレベルってことですか。じゃあ、もちろん国の施策っていうのもございますので。いや、国の施策は関係ないでしょ。だってオタクラまだ民営企業でしょ。もちろんです。ただ先日ですね、国と国の体の部分で原子力発電所が重要なベース電源であるという。いや別に、いやだからそれさ、けど、いやだから、けどそれ国が別に株持ってるわけじゃないでしょ。なんか会社の方向性を決めるのはあなた株主総会だって分かってますよね。はい、弊社といたしましては、株主様という部分では原子力損害賠償支援機構がですね、株式を持っていらっしゃいますので、
いやだから原子力損害賠償支援機構はじゃ原発進めろっていう組織じゃないでしょ、まあ、ご意見ってどうですか？ご意見じゃなくて、だから国としてね、原発進めてほしいって組織が株持ってんのかって言ったら持ってないでしょ、一株も。まあ、そういった部分ではどういうふうな、ご意向というのは、ちょっと今、現地では分かりかねてしまいます。分かりました。ちょっとじゃあ、もう、なんていうのかな、ちょっと表現が難しいんですけど、なんていうのかな、原発原理主義っていうのかな、イスラム原理主義者が、ろくでもないですよ、なんですけど、原理主義的な考えを信じてテロやってるのと一緒で、オタクの原発が重要なベースロード電源だろうなんだろうって信じてて、原発に交渉してるって意味では、同じ原理主義だっていうこと分かってます。しかもアルカイダとかイスラムテロ組織は4700億円もつぎ込んで、こんなもん動か、原発にね、原発みたいなものに手を出そうとしてませんよ。もうそ、彼らの方がもひょっとしたらもっとビジネス上手いかもしれないくらいの話だって分かってます。もういいけどさ。